大抵7時半ごろ起きるんですね。ラヴェルとかドビュッシーとかサティとか印象派なものが多かったですね。私にしかわからないような記号のようなね、メロディーの端切れがいろんなところにあったりしつつ、LA のスタジオって家みたいでいいな。ウッディだったり、そのリビングがそのまま音を取るところと直結してたり、日本語で楽しいっていう終わり方はあんまなかったよね。うん、やったっていう終わり方はあって。